上田圭介、川田秀哉の上手か下手か。白いとこしか映ってないから大丈夫、うん、大丈夫大丈夫大丈夫、ちょうど白い壁しか映ってないね。そうそうそう、はい、今僕たちは、状況を説明しておくと、もう、チャンヒデの姿も、はい、画像も見えておりません。そうです、同じく全く同じです。はい、この状態でお題に合わせてポーズをして、で合ってるかどうかを試していこうかという感じでございます。元気元気、いや なんかおもろいことやってんねんやろうけど見えへんねん画面越しにも俺にははい、じゃあ早速ちょっとお題もらいましょうか。はい、一つ目のお題こちらでございます。あ、来ました。今はねパソコンで見せてくれてますよ。あ、おお、むずいな。はいはいはい、なるほどね。これは読み上げてもいいんですよね別に。うん、金メダル、金メダルのこれだからさ、まあこれだってさ、うん、むずいよな。どれを対象にしてやるか、そうね、そうね、なんか歴代のスポーツ選手がどういう風な金メダルを使い方してたかとか、なんかいろいろそういうのもあるし、表し方だっていろいろあるもんな。あ、わかった。ちょっと待って、でもこれあれでしょ、だって僕ならこうすると思っても、例えば上にやったらこうかなと思って合わせるのでもいいしとか、そういうことだよね。立って、はい、いやいや、大きいな大きいな、あの危な、でも、ね、目線は見えへん、ほら超大型やん。そう、これはギリギリ見えへんわ。え、オッケー、ベルトルトやん。はい、これ進撃の巨人見てる人にしか分からへんわこれ。はい、うわ俺の今ベルトルトやんに関してのコメントを見たいけど見えてへんね、見えへんな、悔しいわ。見えへん、はい、俺ポーズ決めましたよちなみに。じゃあなんかな、どうですか。いや決めました。はい、はい、じゃあ決めたポーズでそのまま前出るってことですよね。じゃあ出ましょう、チャンヒデ、いきますよ、はい、せーのちょっと待って金メダル、あいや、まあ、迷ってん、そうかもな、あのポーズしようか迷ってんけど、うんうん、ありすぎるやな、そもそもな、そうやな、うん、パネルにこうしようかな、ボクセーでかいからこんぐらいになったから、あ、こうだよ、これで会話しとこう、飛べへんように、ね、あー、そうか、いや、まあ確かにこれもそうね、はい、もうちょっと戻りましょう。わかりました、戻ります。うわー、そうか、なんか有名なこの金メダルのポーズみたいなあるんすかね、なんかなんかまあ大体金メダルかじるみたいなやつですよね。なんかまあかじるそうだよね。そう、僕は小学生みたいなことしてしまった、金メダルだよみたいな、いやこれはこれで可愛いよ結構。いはい、ま、じゃあ当たらんかったということで第2問いきましょう、はい、第2問こちら、おーかっこ刑事ドラマのように手を挙げろのポーズ、これは合うやろ、手を挙げろ のポーズでしょ。うん、だから自分がこの刑事さんの役やってたとして手を挙げろって言ってる時に、あ、もうどういうポーズ、これはいけるやろ、絶対やろ、もうはい決まりました、これはちゃうかったらもうびっくりするわ、うん、じゃあこれもうちゃっちゃいきましょうか。はい、いきましょう、せーの、手を挙げろ手を挙げろ、イエーイイエーイ、やった、いけた、合うでしょこれは、大、よっしゃよっしゃ、しゃ、じゃあ1個成功ということで、どんどんいきましょう、合わせていきましょう、次こちら、あー、もうアユやん、アユ、アリーナーってやつ、アリーナーってやつ、うん、だから言ってる時のポーズってこと、そうそう、だからあの広いとこでライブしててアリーナーって言ってる時のポーズ、いやもうこれも一瞬よ俺、アユやもん、だってアユのライブちゃんと見たことないねんけど、うん、ないんかい、ないんかい、はい、俺いきますよ、コメントはアユで、出てる、アリーナー、そうやんね、そうやんね、はい、俺いきます、いきます、どうですかチャンヒデ、じゃあアユの気持ちになればいいってこと、そうそう、アユの気持ちになればいい、このお尻生まれついたよ、じゃあ長いな長いな、いけるいける、いけそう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 、さあいきますよ、はい、せーの、アリーナー、あ、いける、ほら、あ、もうギリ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 、セーフセーフ、これは見て、でも左手でマイク持ってんの一緒やで、ほら、エアハイタッチ、イエーイ、やったー、完璧やわ、すごい、舐めてもらっちゃ困りますよね、そうですよ、我々の関係を、はい、じゃあ第4問難易度上げてほしいな、こちら、ヨガのポーズ、わあ、でもあ、でもこれなんか僕一番イメージつきやすいのあったかもしれへん、いっ、一番ドスタンダードなヨガ、僕決まったもん、え、これは何、空中に浮いてる手ってこと、
そういうこと。え、関係ない。詳しく教えてくれ。ごめんごめん。詳しく教えてくれ。たまに出せない。俺ほんま天然なんですよ。そうそう、たまにやんねん俺。違うか。え、ヨガのポーズ。いや、でも前出た後にそのポーズすればいいんですもんね。はい、おーなんできるか。出てせーのでやればいい。うん。お、オッケー、決めました。決めた。いきます、いきましょう。はい、せーの。はい。あー、そっちか。いや、わからん。これもしかしたらピラティスみたいなやつかもしれへん。そっちか。これもある。いや、でもこういうのはあるでしょ。これなんか最初とかなんか最後とかにこういうのやるんじゃん。ヨガ講師のなんか生徒募集中のチラシ大体こんなんじゃない。最初それでそうだよね、なんか整えるみたいですよね。整えるんですね。こっちやったわ、あのウィーフィットトレーナーのやつ。うわぁ、それにすればよかった。なんかこういうイメージありません？こういうのとか。あるわ。あとなんかこういうのとか。あ、そうやな。なんかこれで攻撃するもんな、ウィーフィットトレーナー。スマブラの話やな。知らんかった、すいません。あ、そっかそっか。え、ネクストネクスト。え、今2人外し2の正解3。正解3。勝ち越しましょう、これは。行きましょう。22やんね、22やんね。はい、じゃあ次こちら。忍者いろいろあるよ。あれ、これは、いや、いろいろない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 。いや、なんか広く見たらいろいろあんねんけど、そういうことじゃない、合わせるやつや。え、どうした、暴れるようなことあった今。見たいわそっちの画面を。いや、もうエアーで、初めてエアーでやりました。ちょっと待って、大丈夫かな。いや、俺決めたよ。いや、でももうこれはね、シンプルでいきましょう。そうやな、そのなんかガタガタしてる音は何もなかったことにして、さすがにこれで、いきましょう。はい、じゃあ前出てください、はい、せーの、忍者。おー、イエーイ。いや、俺なんかさ、こんなんと迷って、中堅飛ばしてるやつ、すごい怖。そうそう、これは怖すぎるよな。そうそう、それでこっちに方向転換しました。いや、よかったよかった。ちなみに僕こっちでずっと忍者の自分のポーズしてた。うわ、なんやねん。それ知っててさ、俺が合わせに行ったらなんか熱かったのにな。あ、もうちょいやな。ちょっと誰が言ってんの。急に絡めて、もうちょいやな。誰が誰に言ってんの。パネルあるかって、ええことになんでも。めちゃくちゃごめんな、普通に楽しんでるわ。いや、思う、思う。次の問題こちらです。うわ、ベストオブ漏れるポーズ。あ、これだからあれやろ、かっこよくみたいなことか。 TikTok みたいな今時の、あ、今なんかフワちゃんがやってそうなことやろ。だから言ったら、フワちゃん忘れてもいいで、別に。そうだね、フワちゃん出てきたらちょっと変わってくるような。いやいやいや、そんなんもうベストオブじゃないっすもん。そう、いや、俺決めた。え、どっちええどっち、え、どっち系、そう、撮影系、それとも本当にそう TikTok みたいなやつの、ガチの方。え、ガチでかっこいいってこと。ガチで漏れる方。ガチで漏れる方。え、なんかこういうのとかじゃん。いや、俺はもうね、これしかないんですよ。ああ、絶対これしかない。どうですか、ちゃんひで。じゃあ僕はあの上にをイメージしてやりますわ。あ、俺イメージしてやる？イメージ、上にをイメージしてやってみる。オッケー、わかった。じゃあ俺もちょっと俺に寄せるわ。俺がやってる、よくなんか漏れそうな、はずいけどこんなん言うて。行きましょう。じゃあ前出ましょう。せーの。そんなんやって、俺こんなんようやってんねん。フル。古い。いや、ちょっと待って、上にあんま大きい声じゃないけど結構古いです。おい、古いやろ。俺いまだにこれが一番漏れると思ってんのに、ピース裏にすんのが。裏ピって昔めっちゃ流行ったよね、小学校の時。今もプリクラでやってる人。ほらー、やっぱね、ファッションとか回るんすよ。こうとか、古いとか言ってすいません。そう、そやで。僕ちなみにあれやったんですよ、上ちゃんの昼夜のイメージやった、うん、あー、それは漏れる。それは確かに漏れる。そう、イメージやってんけど。あー、そうか。それで迷ってん、あの上ちゃん本人で行くか、うん、でもなんかこれで行ってもいいかなと思ってやってみてん、こう。ただ俺が恥ずかしかった時間。え、でもいいで、僕古いとか言ったけど、僕逆に教えてもらったらもう新しいんですよって。いやね、もうそうやね、消えたから。あ、こうやったらちょうどいいやん、ほら。
え、じゃあこうやってやったじゃん。ちょうどええわ、ちゃうね。ちょうど合う。ちょうど一緒ぐらい。どんだけ足広げて同じなんや。こうやってやった。すごいね。うわ、すごい。ピーンやん。同じや。ピーン。うわ。ということは、目の前のモニターが見えたということです。見えた、今見えました。終了ですか？はい。はい。というわけで、何問正解しました？ 3問正解して3問外した？というわけで、何でもない時間でございます。はい。ただただ我らが楽しい。はい。楽しい。ただの悪ふざけのお時間でございました。すいません、お付き合いいただきました。ありがとうございます。すごい、なんか、放送中にコメント見れないの初めてだったから。うん、確かに。変な感じした。いや、ほんまやな。ありがとうございます。楽しかったよ。いつまで隔たりがあんねんやろ。そうやで。悔しいな、うん、はい。じゃあ、締めで大丈夫ですか、このコーナー。わかりました。はい。じゃあ、こうで締める？はい。はいはい、というわけでですね、上田はポーズを当てましょうでした。上田圭介、川田秀也の神手か下手か。